札幌スマイル。札幌市民を笑顔にする身近な自然、藻岩山と丸山。この2つの山の原始林、実は天然記念物なんだよ。もう子供の頃に登った霧で、私もそうですね。すごく久々に川もあって山もあって海もすぐ近いっていうね、札幌の良さかなと思ってます。そうですみがあるっていうか、藻岩山はなんか自分にとってはすごくフレンドリーな、お付き合いができるお友達みたいな、そういう風な感覚。こうやって昼間見てもすごい街がすごい近くて、近いところに山があるので、もう夜綺麗だろうなと想像はできますね。焼き網見たことないです。これが日本新三大夜景にも認定された夜景だよ。いつもみんなを見守ってくれている札幌の原始林、これからもたくさんのスマイル紹介していくよ。